こんにちは、粟田洋介です。絵には作風っていうのがありますよね。絵のスタイルですね。頻繁に作風を変える作家さんもいらっしゃれば、変えずにずっと同じ作風で描き続ける作家さんもいらっしゃいます。画家を目指す方々の中には、独自の固まった作風を確立したいと思っている方も多くいらっしゃると思います。私もそう思っていました。そして今回の動画では、その確立した作風をずっと維持した方がいいのか、それともたまに作風を変えた方がいいのか、そんなお話をしたいと思います。今日はこの小さいキャンバスに私の今までの作風にちょっと変化を加えて描いていこうと思います。先日インスピレーションを得たので、今はちょっと新しいものを取り入れたくてしょうがないんですよね。そのお話も後でしていこうと思います。昔聞いた話なんですが、ある画廊のオーナーさんが新人のアーティストに、アーティストとして活動するには、まず自分の作風を作り出さなければならない。そして一度確立した作風は一生変えてはならない。そんなことを言ったそうです。また、これも昔の話ですが、私の友人である高齢のアーティストから作風を変えることを恐れる必要はないと言われました。これは私の人生の大先輩からのアドバイスです。しかし、一体どちらが正しいのでしょう。私の個人的意見ですが、どちらも正しいんだと思います。作風を変えるにしろ変えないにしろ、そのことによるメリットとデメリットっていうのがあります。ずっと同じ作風で描き続けて、その作風を変えないメリットの一つが、決まった作風のある作家さんには、その作風が大好きだというファンの方々がいらっしゃるでしょう。作風を変えないことによって、そういったファンの方々が定着してくださると思います。そして作家さんの作品がコロコロ変わることを嫌う画廊さんもあります。作風が変わらないことによって安定を得られる可能性が増えますよね。そして長年同じ作風で描き続けている画家の作品っていうのはすごく洗練されたものが多いような気がします。もう長年同じ描き方をしているので技術的クオリティがものすごく高くなるのかもしれませんね。今私が思いつく作風を変えないことのメリットっていうのはこんな感じなんですが、多分他にもたくさんあるんじゃないかと思います。そして同じ作風でずーっと描き続けることのデメリットなんですが、もしもその作家さんが自分の作風を変えたいと思っているのに変えない場合は、きっと絵を描くのがつまらなくなったり苦痛になっているんじゃないかと思います。そんな人の場合だと作風を変えないことによって絵を描くことが辛くなっちゃうっていうことですね。それからこれはデメリットになるかどうかっていうのは人によって違うと思うんですが、ずっと同じ作風っていうことでアイディアや発想っていうことに関しての進化や成長が妨げられるということになります。ただアイディアっていうのが重要になる作家さんもいれば、そういうものが必要のないところに長所のある作家さんもいらっしゃると思います。だからメリットになるかならないかっていうのはその人それぞれっていうことになりますよね。これは T ペンっていう T シャツに絵を描く画材です。そして作風を変えることのメリットなんですが、より良い作品作りを目指して作風を変えてるというのであれば、新たなアイディアや発想を取り入れることにより作風が進化することになります。また、同じ作風を描き続けることに飽きてしまう作家さんもいらっしゃると思います。同じ作風で描き続けることが辛くなってしまいます。そんな辛さを感じているときは、作風を変えることにより、その苦痛から解放されることでしょう。そしてそれがアーティストとしての成長につながります。また新たな発想を展開されるわけですからね。作風を変えるパターンっていうのはいろいろあると思うんですけど、作風を変えることによって今までの作風を気に入ってくださった方々とは違う趣向の人たちに作品を楽しんでもらえることにもつながると思います。
そして作風を変えることのデメリットなんですが、先ほどのメリットとは逆に、今までの作風が好きだったファンの方々が去っていってしまう可能性ができてしまいます。それからさっきも言ったように、作風がコロコロ変わることを嫌う画廊さんもあります。作風が変わらないことの安定とは逆のことが起きてしまうわけですね。そんなわけで、同じ作風を描き続けることがメリットとなるかデメリットとなるか、または作風を変えることがメリットになるかデメリットになるかは、そのアーティスト自身やその時の状況によって変わってくると思います。なので、今の自分自身の状況や、特に自分の本心、自分の魂からの声ですね。そういったものに耳を傾けてどうするか決めたらいいんじゃないかと思います。歴史的な有名な画家の中にも作風を変えてきた人たちっていうのもたくさんいます。パブロ・ピカソも生涯で何度も作風を変えたことは有名な話ですよね。作風を変える理由っていうのは人それぞれ違うと思うんですけど、好奇心とか探求心の強い画家の場合は、これまでにない発想とかアイデア、そういったものを思いついたり発見することで作風が変わっていくことがあると思います。また、偶然面白いものを見てしまった場合、この感じを何か取り入れてみたいとか思う時もあると思います。それから秋っぽい画家も新しい作風を生み出していきやすくなると思います。作風がマンネリ化したことで飽きてくるので、新しい刺激を得るために新たなアイディアを取り入れていきます。画家といっても本当いろんなタイプの方がいらっしゃると思うので、作風を変える理由っていうのはこの限りではないと思います。ですが、そういった画家にとって作風を変えるっていうことは進化であり、アーティストとして成長していく手段になるんじゃないかと思います。先ほどインスピレーションを得たっていうお話をしたんですが、先日ミロ展を見に東京都美術館へ行ってきました。そしてこの動画のトピックの作風を変えるっていう面でも、展示されていたミロの作品は最初の方はポスト印象派みたいのとか、キュービズムみたいのとか、フォビズムみたいな作品もあって、それからシュルレアリズムっぽいのとか、その後は私たちがよく知っているミロのスタイルですね。そしてそのミロのスタイルっていうのも見たことがないようなのもいっぱいあって、すごく良かったです。それでこの作品とかも、なんかこの犬とか猫とか、なんか形が面白くて、もう美術館で私は笑いながら作品を見ていました。すごい面白い作品がいっぱいありました。今回ミロの作品を見た時に、なんかすごく楽しかったし、すごく刺激を得ました。私は美術史とかそういった作品の説明とかすごく苦手なんですけど、今回もミロの作品見てて、もう理屈抜きにあの形、あの色、あの描き方、本当に面白かったです。なんかすごい大雑把に塗った感じとか、線で描かれた面白い感じとか、とってもいいインスピレーションでした。それでその感じをすごく取り入れたいなと思って、絵が描きたくてしょうがなくなっていました。こんな感じの作品が完成しました。タイトルはスペースメールです。ミロの作品でこういう星が書いてあったのとか、あとはこれ全然関係ないインスタグラムで見た写真にエアメールの写真が投稿してあるのを見て、それでなんかこういうエアメールみたいのが書きたくなりました。いつもの私の作風といえば作風なんですけど、そこになんかスパイスアップしたって感じでインスピレーションを得たものを入れてみました。さっき好奇心とか探求心があったりとか、秋っぽいとかって話をしたんですけど、それ全部私自身のことで、私にとって作風を変えるっていうことは進化であり成長なんです。
それから私が作風を変えるもう一つの理由は、ちょっとしたサービス精神だったりもします。自分自身が楽しいっていうのもあるんですけど、作品を見てくださる方に、前回はこんな感じだったけど、今回はこんな感じだって感じで、人に楽しんでいただきたいっていう気持ちもあるんですよね。私は自分自身が楽しいからこそ人を楽しませることができるんだと思っています。作風を進化させていろいろ変えていくっていうのも素晴らしいと思うんですが、私とは違うタイプの同じ作風で描き続けてる人たちっていうのもまた別の意味で素晴らしいと私は思います。いろいろなタイプのアーティストがいて、人それぞれ自分に合ったやり方っていうのは違うので、作風を変えてもいいし変えなくてもいいし、好きなやり方を選べばいいんだと思います。そしてどちらにするか迷ったら、自分の魂の声を聞いてみましょう。その声っていうのは、本当に自分が望んでいることで、こうしなければならないとか、こうしてはならないとか、そういうんじゃなくて、どうしたら本当に自分が心から楽しめるのか、何が自分が本当に楽しめるやり方なのか、それが答えなんだと私は思っています。正しいと思い込んでいたとしても、間違った選択をした時っていうのは、なんだか渋滞した道をドライブしているような感じだと思います。しかし、本当の自分の心からの声を聞いて選んだやり方っていうのは、すっごい空いてる高速道路を気持ちよく運転しているような感じなんだと思います。作風を変えるとか変えないとかっていうのは、人生どう生きるかっていうのにもなんか似てるような気がします。絵を描くことも人生も楽しく幸せであればいいんだと私は思っています。2年前にキュビズム展を見に国立西洋美術館に行った時に久しぶりに常設展を見ました。中世の作品とかすごい真面目な作品とかもいっぱいあって、あまり私の好みでない作品が多かったんですけど、ちょっと視点を変えてそういう作品も楽しく見ていました。そして常設展の最後の方まで見てたら、ピカソとかミロの作品があるコーナーがあって、そこに来た時になんだか私はただいまっていう感じがしました。なんかずっと中世の作品とか真面目な作品見てたら、ちょっとこの例えが正しいかわからないんですけど、なんか役所とかに行っていた気分で、そこにでっかいピカソとかミロの絵が出てきた時は、なんか自分がいるべきところに帰ってきた感じがしたんですよね。なんか自分の好きな作品っていうのは、やっぱり見ててなんか落ち着くっていうか、自分の居場所っていう気がしますね。ということで、今回の動画は以上です。この動画が良かったと思った方は、いいねやチャンネル登録、それから動画の感想などをコメントで教えていただけると嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。